プロレスを、まあ、長いことを見ていく中で総合格闘技と交わる歴史みたいなものが歴史のこう中でこう力道山と木村正彦の、まあ、交わりが、まあまあ、一番最初ではないかという中で、やはり力道山自身もシュート系は強かったとされるんですか？いや強かったという話は聞いたことはないですけど、まあ、その当時カールゴッチであったりいわゆるフックレスラー、まあ、ルーテーズもそうですけどサブミッションを知ってるレスラーたちを、まあ、周りに置いて弟子たちに習わせたっていうことから言うとやっぱそっちの方面の素養はあったんでしょうね。力道山はフックレスラーとは何どういうことですか？あのフックというのは、まあ、関節技のことをレスラーの中ではフック、まあ、フックの使い手のことをフッカーと呼びますね。まあ、代表はルーテーズであったりビル・ロビンソンであったり、まあ、キャッチャーズ・キャッチキャンというのでよく言われる言葉ですけど、もともとはキャッチャーズ・キャッチキャンというのはいわゆる今のレスリングのフリースタイルのことをキャッチャーズ・キャッチキャンと言ったというのが一番通説なんですね。つまり、グレコ・ローマンスタイルっていう足を取ってるしてはいけないルールともう一方で、キャッチャーズキャッチキャンというのが2種類あったと。でキャッチャーズキャッチキャンというのはただのフリースタイルのレスリングだったと。だから別に、フックいわゆるサブミッションあったのをキャッチャーズキャッチキャンと呼んだわけではないというのが今の通説なんですよ。ということは一般的にその、フッカーと呼ばれる人たちはシュートファイトにおいてはやはり強いというふうにされてたんですかね。そうですね。だそのキャッチャーズキャッチキャンフッカーも元を正すとやっぱり日本から柔術家がヨーロッパに行ってサブミッションを伝えたという説がやっぱり一番有力ではあるんですよ。まあ、有名な話でいうといわゆる前田光代さんコンデコマがブラジルに渡って柔術を広めたというのは知ってるレベルなんですけど、うん、そこら辺の話、まあそうですね、時代ですかね。だから前田光代さんがブラジルに行く前に、一緒に、谷さんというスモール谷って言われてるちっちゃな同じ柔道出身のスモール谷、はいはい、そのスモール谷と前田光代さんが一緒にまずブラジルに行く前にヨーロッパに行って、うん、で、柔道柔術を見せたとヨーロッパで、でそのまま前田光代さんはブラジルに渡り、谷さんはヨーロッパに残ったと。でヨーロッパのキャッチャーズキャッチキャンの、テクニックに影響を与えたのは谷さんじゃないかっていう説もありますよね。ってことはそれを、まあ、まあいいように僕ら日本人にとっていいように解釈すると僕らの日本人が要するに作り上げた柔術というものがブラジルに渡り、まあ、いわゆるブラジリアン柔術を生みそしてヨーロッパに行けばキャッチャーズキャッチカンキャンの元となったと。そういうことです。だからもともとはやっぱり柔術と呼ばれてる、まあ、日本の古武道ですよね。そこからこういろいろ技術が世界に流れていったというのが一番こう気持ちのいい解釈ですね。気持ちのいい解釈ですね、はい。